あ、どうも、さかなごーちーです。今日なんですけれども、私がね、大好きなスイッチボットから新しいロボット掃除機が出ましたので、こちらご紹介していきたいと思います。まあ、私ですね、まあ今まであのロボット掃除機何台かご紹介してるんですけれども、こちらのロボット掃除機ですね、今まで紹介したものとね、ちょっと一味違うロボット掃除機になってますので、すでにね、ロボット掃除機持ってるよっていう方も結構ね、欲しくなるっていう方多いんじゃないかなと思う機種ですので、今回私こちらですね、使いながらご紹介できたらなと思います。ということで、早速いきましょう。では、まずですね、本体がこちらでございましてですね、スイッチボットのロボット掃除機 K10 プラスという新機種なんですね。まあご覧いただいて分かる通りですね、非常にコンパクトな本体でございまして、ステーションまでもがですね、非常にコンパクトなのが特徴なロボット掃除機です。細かい機能とかね、特徴をお伝えする前にちょっと概要をですね、サクッとお伝えしてしまうと、まずこちらの本体がですね、約 50% 小型化されています。なのでね、小回りが効いたりとか設置に場所を取らないといったメリットがありますと。そしてですね、コンパクトな本体ではあるんですけれども、水拭きができたりとか静音化されていたりとか、さらにはね、センサーの技術もですね、非常に高精度なものを使ってますので、ロボット掃除機のね、掃除の動作としても非常に優秀です。そして吸引力もですね、このコンパクトな本体なんですけれども、2500パスカルでしっかりと清掃ができる吸引力を誇っています。こんな感じの K10 プラスではあるんですけれども、私がねまずおすすめしたい人なんですが、居住スペースがコンパクトなですね、例えば一人暮らしの方の家ですね、それからですね、床に物が多い方、家具だったりとかいろいろ置いてる方いらっしゃると思うんですけれども、ロボット掃除機がね、動き回るスペースがそもそも少ないよという方ですね。あとはですね、居住スペースが1階2階3階とか分かれていたりとか、そういった家のセカンドロボット掃除機としてもかなり優秀だなと思います。そして、最後にですね、騒音が気になる方、これね、静音モデルでございますので、夜掃除機かけたりとか、ちょっと寝てる間にかけたいよっていう方にもおすすめできる1台です。私ですね、寝室とか分かれてたりするので、寝室に入り込む前にちょっと物が多かったりするので、実は寝室にね、ロボット掃除機もう1台置きたいなとか思ってたんですけど、このねコンパクトさだったら置けるなと今思ってます。というわけで、これからですね、ちょっと私が使いながら、詳細ご説明できたらと思います。ではまず外観なんですけれども、ご覧の通りですね、非常にコンパクトな本体でございます。本体のね直径もですね、24センチぐらいしかないんですよね。そして、ステーションなんですけれども、こちらもですね、だいたい横幅が26センチぐらいなので、A4 の紙が置ければ正直これね、ステーション設置できちゃいます。そしてね、このステーションの蓋開けますと、中にはですね、このモップをつける専用のパッドですね、これがついていたりとか、あとはですね、ゴミ自動で吸引してくれますので、ここにですね、ダストボックスがありますと。このね、パックは交換式になっていて、実は最大70日間ですね、交換不要となってます。4リットルのサイズなんですけれども、ここにね、ロボット掃除機が戻ってきてゴミをですね、吸い上げてここに吸収してくれるという仕組みになっています。そしてですね、実際にボタンを押して稼働開始するわけなんですけれども、非常にね、本体がコンパクトなので、こういったね、ダイニングテーブルとか、あとデスク下ですよね、狭いスペースでもしっかりとですね、入り込んで清掃してくれます。家具がね、多かったりとか、居住スペースが結構コンパクトだよっていう方だと、ロボット掃除機がね、そもそも入り込むスペースがなかったりとか、あとはね、椅子とか置いてるとちょっと通り抜けがね、なかなか難しかったりする方いらっしゃると思うんですけれども、このコンパクトな本体であれば、日本の居住ってね、結構狭い物件多いと思うんですけれども、しっかりとですね、細かいところも清掃してくれると。こちらのブラシでですね、しっかり隅々までかき出してですね、ゴミを吸引してくれますので、先ほど2500パスカルって言ったんですけれども、吸引力もねしっかりしてますので、ゴミをちゃんとですね吸い込んでくれるのがわかると思います。そしてですね、こんなコンパクトな本体ではあるんですけれども、当然ですね、動きも優れていまして、清掃の効率化のためにですね、高性能なセンサーをですね、たくさん内蔵してるんですね。まずはですね、階段からの落下を防止するですね、段差検知センサーですね。ロボット掃除機は階段から落ちちゃったりとか、玄関のね段差から落ちちゃったらもう戻ってこられませんから、しっかりですね段差を検知するっていうのは重要なんですけれども、このようにですね、段差から落ちそうになってもセンサーで検知をして落ちないようにですね、段差を回避する動きをしてくれます。そして、動きを検知するジャイロセンサーもついていまして、ちょっと私ね、今足で邪魔してるんですけれども、この動きもですね、しっかり検知してくれてます。さらにですね、カーペットをね、家に敷いてるよっていう方だと、そのカーペットのね、上にロボット掃除機到達した時にカーペットを自動で検知して、自動的にですね、吸引力を上げてくれたりするんですね。なので間に入り込んだね、ホコリとかもしっかりと吸い上げてくれます。そしてですね、ロボット掃除機って
空間認識技術って結構大事なんですけれども、当然この K10 プラスにもね、高性能なものが備わっていて、360度ね全方位の間取りと K10 プラスのね、自分の位置を素早くね検知してですね、非常に効率的な清掃を行ってくれるんですね。この空間認識技術が優れていない機種、まあもしくはですね、まあランダム走行をするようなロボット掃除機だと、あの家具とかにねものすごい勢いでぶつかったりとか、あとランダム走行して結構清掃に時間がかかっちゃったりとかで、清掃に時間がかかるとそもそもですね、まあロボット掃除機が動いている音がずっと鳴ってるっていうことになりますので、騒音を感じてる時間もね長くなっちゃうっていうことになるんですよね。なのでまあ衝突音と、あと清掃時間が長引くことによる音を聞いている長さですよね、まあ、これが相まって結構ね音うるさいなって思うことロボット掃除機ってあるんですけれども、この空間認識技術がね優れていれば、しっかり区画を認識してですね、バターンと衝突するようなねことなくですね、かなり効率的に清掃を行ってくれるんですね。そしてあの清掃が終わったりとか、あとはね充電が必要になったっていう時に自動でねステーションに戻ってきますので、そのためのあの位置センサーっていうのももちろん搭載してます。そしてこのステーションに戻ってきたらですね、このステーションには4リットルのゴミバッグ入りますので、ここにですね吸ってきたゴミを自動吸引してくれますと。でパックはですね、まあ最大70日間交換不要ですので、このね K10 プラス本体ちっちゃいので、ステーションなしでまあ本体にですね、まあゴミを蓄えるっていう仕組みだと、結構ですねダストボックス何回もねゴミ捨てに行かなきゃいけないとかあると思うんですけれども、このステーションがねコンパクトでですね、まあ大容量なものがついてますので、ゴミを捨てる手間っていうのもね減らしてくれるっていう機種になってます。そしてですね、なんとこの自動吸引をする時の時間もですね指定することができるんですね。これ非常に嬉しいなと思ってまして、あの私ロボット掃除機でその時間指定がねできないものを今使ってるんですけれども、例えばですね朝起きる前にロボット掃除機を稼働させておくと、であの空間認識技術結構優れてるものは使ってるんですけれども、そもそも動いてる時の音っていうのは正直あんまり気にならないんですよ。ただあのゴミをね自動でこう吸引する時の音が、まあ、とにかく一番大きいんですよね。それの時間をね指定できるっていうのはかなりメリットだなと思っています。例えば出かけてる間昼間とかに自動吸引するように設定したりとか、朝起きる前の時間はね回避するとか、まあそういった使い方をすることでよりですね騒音対策ができるようになっているこの K10 プラスでございます。そして、そもそもなんですけれども、この運転音がですね非常に小さいんですね。静音モードがありまして、こちらのモードですとなんと 45dB 以下の音量しか出ないんですよね。で 45dB ってね、まあ、数値言われてもちょっとイメージしにくいとは思うんですけれども、まあ、一応目安として聞こえるけれども会話には支障がない音と 45dB ぐらいだと言われているんですね。結構具体例とかもね調べると載ってるんですけれども、深夜の市内とか、あと図書館とかですね、まあ、そういった例が使われるんですが、運転音がですね非常に小さいっていうのがこの K10 プラスの特徴でもあります。さっきのね吸引時間が指定できるとか、あとそもそも運転音が小さいとか、空間認識技術優れてるとか、まあ、そういったところで騒音対策ですねかなり気を使われた機種だなと思います。そしてですね、今回モップを取り付けることができましてですね、先ほどステーション開けた時にちらっと出てきたんですけれども、こちらのですねモップ取り付けパッドを使うんですね。ここにですね、専用のお掃除シート、もしくはですね、まあ、市販のお掃除シートを取り付けることができまして、1回1回ですね、まあ、使い捨てのシートを使うというのがこちらの K10 プラスの水拭き掃除、もしくは空拭きの掃除になっています。ここにですね、このようにシートを取り付けまして、まあ、本体にですねこの専用パッドを取り付けるわけですね。すると、モップモードになりまして、毎回ですね、まあ、新しい清潔なシートで水拭きを行うことができます。まあ、お掃除ロボットね使った後に、まあ、ご自身でですね、あの市販のフローリングワイパーとかを使ってですねシートでお掃除する方もいらっしゃると思うんですけれども、 K10 プラスにね、取り付けるだけで掃除ができてしまって、そしてですね毎回清潔なシートで掃除ができますので、非常にこれはですね、まあ、コンパクトながら機能が実装されてるっていうのがすごいなと思います。そしてモップ掛けが終わったらですね、このパッドはですねステーション本体にこのように保管しておくというような使い方ができます。そして当然ですねスイッチボットアプリと連携ができまして、例えばあのマップを使ってですね清掃位置を指定したりとか、細かい設定をしてですね、まあ、清掃をカスタマイズするっていうこともできますし、もちろんあのスケジュール設定をしてですねこの曜日はこの時間に清掃してほしいだったりとか、細かいスケジューリングもできますので、アプリを使った操作でですねロボット掃除機の清掃っていうのも細かくカスタマイズできますので、ご自身の生活スタイルに合わせた K10 プラスの使い方ができるようになってます。まあ、やっぱりあのアプリつなぐときに思ったんですけれども、スイッチボット製品ってね非常に接続がスムーズで、この K10 プラスをねアプリに接続するときも当然ですねすごくスムーズでした。やっぱりね毎回スイッチボット製品買うと感動するんですけれども、そこはさすがだなとやっぱり思いましたね。まあ、今ご紹介したようにですね、この K10 プラスにはコンパクトな本体に非常に優秀な機能がねたくさん詰まっていますので、私もですね、まあ、セカンドロボット掃除機としてずっと使っていこうかなと思っているんですけれども、これ1台でもですねあの非常に需要の大きいロボット掃除機なんじゃないかなと思っています。そもそもですね、こちらの K10 プラスのね開発の背景なんですけれども、
ツイッチボットがですね、ロボット掃除機に関するアンケートをこう日本の方々でね、取った時にですね、課題として上がってきたのが、1位がですね、運転がねスムーズじゃなくて、まあ家具に引っかかっちゃったりとか脱出できなくなっちゃうというところが、まあ一番多い課題感で、他にもですね、隣の部屋の掃除ができていないだったりとか、ダストボックスの掃除が面倒とか、運転音が大きいっていうね課題感が上がってきていて、まあ、これらをですね解決するようにね作られたのがこの K10 プラスなんですよね。運転のスムーズさっていうのはね、空間認識技術だったりとか、まあ、センサーが優れているっていうところ、それから本体がコンパクトですので、まあ、家具への引っかかりが少なくなるだったりとか、そういったところで非常にね課題が解消されていて、かなりですね優秀だなと思っています。なのでですね、まあ、私はですね、まあ、これ寝室において使おうとは思っているんですけれども、これ1台でもですね、まあ、当然十分な性能を備えていて、しかも置く場所がねコンパクトで済むというですね、非常に素晴らしい機種だと思いますので、ぜひ皆さんもですねこちら気になったら概要欄の方からチェックしてみてください。まあ、普段ですねこういったおうち時間を便利にするグッズだったりとか家電だったりとか、インテリアファッションなんかの動画アップしてますので、ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。インスタグラムもサガラゴーチで検索いただいてフォローいただけますと嬉しいです。ということで、お時間ありがとうございました。